切り食い寿司してポイントスクールやだもん、なんかがっかりしそうでやだ。いくらすんのかわかんないけど楽天ポイントがって言われた時点で俺もう愕然としそうなの。いやなんか僕たちが知らないすげえポイントあるんですよ多分楽天とかヤフーとかじゃないんですよ多分でも光 TV とか言われたらもう愕然とするもん他はって言いたくなる。まあ絶対あるけどね多分光 TV は光 TV ありますよ絶対。やだな、楽天とか光 TV とかドヤ顔して教えられたら。こういうこと喋ってると批判みたいになっちゃうから嫌ですね批判ではないです個人的な意見そう個人的な意見なんです個人的な意見です。もしかしたらものすごいノウハウがあるかもしれない。そうね我々が知らないだけで。ノウハウなんてあるんですかねセドリに俺はないと思ってます。ないよね効率はあると思ってます。効率はそうっすね効率はあるけどノウハウっていうかなんかよく言うじゃないですか。なんか魔法はないよっていう。魔法はないですね存在しない裏技みたいなのを求めていいんですよね裏技なんてないないですね。結局一通り泥臭くやって泥臭くやった上で分かる効率的なものっていうのはあるけど、泥臭くやってない状態で効率的なものをポンと与えられてもその効率的なものって多分使いこなせないんですよ。なんでそれが効率的なのかっていうのが理解体に入ってないから。効率化っていう言葉はなんかあるんですよその裏にはみんな楽して稼ぎたいがあるじゃないですか問い合わせとかで聞くどうすれば効率よく稼げますかみたいななんかすごい使いやすい言葉っていうか都合のいい言葉ですよなんか効率化そうっすね。効率なんねえよとりあえず泥臭くやった上でじゃないですかやった上でどうこの作業いるかいらないかとか本当ね。効率化っていう質問をしてくる人に限って本当になんか何もしないで楽して稼ぎないですみたいな人が本当多いそのマインドじゃダメだよって何ですね。ノウハウって何ですかねノウハウって何ですかね。現物なのかな。魚と魚の釣り方の話みたいな話に なっちゃいますよね。そこもどうかと思うけどその例えももうどうかと思うけどね俺結構思っちゃうんですよね。魚の釣り方魚と魚の釣り方の話、ノウハウお金とお金の稼ぎ方の話、まあお金もらうのとお金の稼ぎ方を教えてもらうのどっちがいいですかみたいな。どっちも欲しいどっちも欲しいです。お金も欲しいでも圧倒的価値あるのはお金の稼ぎ方だと思うんですよ。まあねだっておかわりができないわけじゃないですか。まあ確かにおかわりできないですねお金あれはでもあれですよなんか僕の中で一番これいけるじゃんって見つけたのはあれですよ自己発送だけの人見つけて FBA に行って送料上乗せするっていうあれ食品の一番最初に僕が見つけたやつ自己発送のだけ買って FBA に入れて送料分と FBA のアドバンテージ分上乗せして販売するってやつあれはある意味何なんですかね。ノウハウなのかもしれないけど
なんですかね、でもあれって同時期に誰に教えられたわけでもなく気づいた人っていっぱいいると思うんですよね。どうなんですかね。俺は気づいたんですよ。あ多分サクさんも気づいたんじゃないですか。あ、僕はあれですよ、太郎さんに食品を教えてもらって、初めてなんか一緒にコンサルやろうとかって言った話が出たぐらいに気づいたんですよ。最初太郎さんがなんかキーワードで検索してたじゃん。モノレート使って食品を検索して、楽天から仕入れるみたいなやってたじゃん。まあそうですね、今もやってます。それをやった時に商品見て、これって FB に入れたら売れんじゃねって思ったのがそこが一番初めですよ。太郎さんとコンサルやろうって言ったタイミングで気づいたっていう、これいけんじゃねと思って。まあそのやり方でいけんじゃねってことですよね。そう、めっちゃ半信半疑だったけどね、これで売れんのかなと思って。まあ FBA のカートの仕組みっていうのをって思ったってことですよね。自己発より分かんないけど、個人的には一番最初に気づいたと俺は思ってる。セドリ業界で。いや、それだったら俺も自信ありますよ。太郎さんだって言ってなかったじゃん、その時。いや、当たり前すぎて言うことじゃないと思ってたもん。ああ、そっか。知ってると思ってたもん。知らなかった。だってそれならもうそのキーワード入れるとかよりもあれをやった方が一番手っ取り早かったじゃん。キーワードどうのこうのよりもとりあえず Amazon で自己発だけの商品を探す方が一番手っ取り早かったと思う。個人的には一番だと思ってる。太郎さんも一番だと思ってる。太郎さんも一番だと思ってる。あれは結構当たりでしたよね。Amazon でしか使えないけどめっちゃ煙い。そうですね、結構見つけ含んでるのかな、うちは。Amazon でしか使えないけど結構な発見の食品だけじゃないしね、文房具とか何でもいけますね。 DIY とかも言ってたしね、コンセントとかで結構熱いのはやっぱりその流れでの小型軽量ですね。今太郎さんやってるやつまためっちゃ熱いんですよ。小型めっちゃ熱いですよ。おお、なんか焚き火っぽくなった。燃え盛る。ちょっと燃え盛ってなかったから燃え盛るエロ。燃え盛ると煙いんだよな。その煙さが動画であんま伝わってないもんね。目が痛いよ。目が痛い。サクさんもうメガネ一回外しながら目をこすったりしてる。太郎さん家の中に入ってきてないのに大丈夫？うちこれ慣れてるんで大丈夫です。あ、そうなの。こういうの好きな家なんで。いやー、目が痛い。何の話してたっけ？なんだっけ。忘れちゃった。 FBA が自己発に対してめっちゃ強い。今ってどうなんですか？どのぐらい強いの FBA の方？なんか一時あんまりカート取れないって言ったじゃないですか。今は金額で言うと1000円以下の単価の商品だと、50円ぐらい強いです。50円、だいぶなんか弱くなった。昔は200円ぐらい強かった。いけたよ、200円でもね。ただその辺って回転が良ければ別にいいんで、
まあ負けプレプライム自己発の対抗手段とかも出てきてるんで、負けプレプライムなんか熱いらしいけどね。なんだっけ、まとめ買いのメリットなくなっちゃったじゃん。合わせ買い手数料が安くなりますよ、あれがなくなったから、負けプレプライムだったら自分で発送するから商品一つにまとめてペッて送っちゃえば送料安いじゃん。そうですね。だから負けプレプライムは結構いいよとは言ってたけど、めんどくさいよね。俺も自己発は一回も一個もやったことないです。一個も何万っていう商品を売ってきて一回もやったことない。一回もやったことないです。すごいよ。はい、これめっちゃうまい。これ好き。ホタテ貝柱。これめっちゃうまいです。ちょっとこれ食いそうな。自己発はもうめんどくさくてやりたくないな、さすがに。まあ自己発結構成り立ってる商売もねあると思うんですけどね。いっぱいあると思うんですよ。いやそこはちょっとこだわりたいな。面倒なことをやらないと。絶対に生活を絶対に楽に。そこはなんか分かるんですけどね。面倒っていう言い方もおかしいんですけどね、なんかポリシーというか、もうポリシーですか、もうなんか意地みたいなやつですよ。意地ね。意地ですね。手間かけない意地、その意地保つ手間の方がもしかしたら大きいのかもしれないけど、でもその意地は貫きたい。なんだろうね、この煙い時と煙くない時のさ、上から溜まってくるの。そういうこと？換気窓とかあればいいんだけどな。換気扇欲しい。欲しいですね。穴開けたいですね。シャッターの上に寒くない？穴開けたいわ。これ思ったより想像してたよりいい。思いますね。いい炭になってくれる。家にね、酒がねまだあるんですよ。もう飲んじゃったの？日本。飲んじゃった。早っ。スポーツドリンクだった。サクさんアウトドアあんま好きじゃないですか？そんなやんないですね。もともとあんま好きじゃないですか？もともとやんないだけか。好きかもしれない。嫌いとかじゃないです。もうやる機会がない。これなんだ？その光ピカピカするの何なんだっけ？ハイボールレモン辛口。周りの光量を見てやってくれてるんじゃないですか。周りの明かりがああ、そういうこと。足りないか多いか。自動に高いやつだから12万ですか12万ですか。 4K よくわかんないけど 4K 編集のしがいがあります。編集っていうか火だけだけどどこカットするかだけでしょ。どこカットするか
テロップ入れるかぐらいだよ。そうっすね。やっぱあれですね、セイコーマットの酒とかいまいちだ。いや、このホタテの貝ひもはセイコーマットっていう北海道限定北海道とあと東北にも何店舗かありますっていう結構マイナーなコンビニがあるんですけど、あんまり美味しくなかった安いんだけどね。セイコーマートのワインがうまい。それうちの母さんも言ってたの。セイコーマートのワイン安いけど美味しいよ。あ、うまいです。500円ワインとかでしょ。500円うまいです。それは大体それ飲んでダメになる。ダメになる。で俺でも2週間ぐらい前にめっちゃ発熱すごくて、ここのリンパ、脇右脇リンパがめっちゃ腫れて40度とかの熱が3日ぐらい続いたんです。マジで。で俺熱下げるの得意だったんですよ。得意とかあるね。いやめっちゃ得意なんですよ、熱下げるの。大体の熱は大体 6,7 時間あったら平熱まで下げれる能力を持ってるんですけど、全然下がらなかったんですよ。その能力を持ってしても。持ってしてもやばいなと思って、でその熱出る 2,3 日前に俺懸垂したんですよ。懸垂どこで。いや家で家でどこで懸垂するんですか。あるんですよ、懸垂できる場所が。で俺筋肉ちぎれたのかなと思って、筋肉ちぎれて物理的に破損してるからその破損したからなんだろう、俺の能力を持ってしても。能力を持ってしても下げれないのかなと。懸垂をしたからそう脇の筋肉ちぎれてリンパ腫れて熱出たと。そうなのかなと思ったら、で病院行ったら全然違って、酔っ払ってこけた肘の傷からばい菌が入ってそれで熱出たんじゃねえの。全然関係ねえじゃんでも俺はすごくすごい不安な夜を何日も過ごしたんですよ。なるほどね。金曜日の夕方に熱が出て、土日って病院やってないから。そっか。そうだから俺腕ちぎれてるから熱下がんねえんだ、こんなにやって熱下がんないなって生まれて初めてだしちぎれてるかちぎれてないか分かるじゃん、物理的に。分かんないっすよ。見たら分かるじゃん。いや見たらちぎれてる腕してるんですよいやちぎれてねえか不自然に脇の下が腫れてて、だからこうねつながってる筋肉がブチンって切れたら片方に筋肉寄るじゃないですか。いや分かんない。いやゴムちぎったら片方に寄るじゃないですか、ちぎれた破片が。そんな感じに見えるんですよ。なるほどね。だから俺ちぎれてる。なるほどじゃないけどでめっちゃ怖くなって、でも大丈夫だって言われて、思ったんです。もっと体大事にしよう、なるほど。鍛えよう。鍛えたからな。関係ねえの懸垂関係ないんだよこれ結局。まあでもちょっとそろそろ40とかになるんで、太郎さん、ちょっと酒の飲み方とか考えた方がいいですよ、マジで。最近ねすごいっすよ。朝のだいたい5時から8時の間に起きます。ざっくりだね。3時間ぐらいあるけど。あります。5から8って。5から8。でも早い、早起き。太郎さんめっちゃ早いです。夕方の5時6時とかに起きる生活2年ぐらいしてましたかそう。ら。でめっちゃサクさんに怒られる。だってもう太郎さん時間にルーズすぎてさ、もう卑怯だよね、その性格が卑怯。なんかもう太郎さんは時間遅れても怒られないキャラみたいに確立してるじゃん。いやちゃんと怒るじゃないですか。怒ってもなんか全然聞いてないじゃん。へいへいへいっつって終わるでしょ
卑怯だよね、キャラだよね、なんかね。僕が時間とかさ、遅れたらめっちゃ怒られるよ、多分。太郎さんにじゃないけど、誰かと打ち合わせしようと思って。でもサクさんは違うな、怒られるじゃなくて何かあったのかな、心配される。逆に、そんなわけないのにどうしたんだろう。太郎さんのほんとね、ずるいよね、もはや。時間遅れるのが当たり前だから、もう太郎さんだからしょうがないじゃんみたいな空気ができてるのがすげえムカつく。うちのタイムみたいな謎の空気。得っすよ、それ得。かどうかは分かんないですけどね。どんな感じで映ってるのこめっちゃいいんじゃないですか。れ。ちょっと火の勢いが弱いな。全然焚き火って感じしないけど。癒しがですか。燃えてる面出さないとね。そう、燃えてる感出ないと。まだあるから。切らなきゃなんだろうかな。じゃあちょっとサクさんの木を切るやろ。いる？いや、いりますね。はい、お願いします。一本。顔出ししないで、顔出ししないんですか。顔出しダメ。めんどくさ。こんなことしに来たんじゃないんだけどな。一本ね切るのに結構腕だるい。何これ。なんなんもう。ちゃんやまさんいつ来んの？東京だよ。ちゃんやまさんまだ。ちゃんやまさん来ないですかね、マジで。今度焚き火しに。札幌に焚き火しに来ないかな。嫌いじゃないと思う。ちょい呼ばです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 。確実に進んでる。本当？進んでる。辛くなってから。きつい。帰りたい。そんなことしに来たんじゃないの。きつい。意外とノコギリの扱いはうまいっすね。うまいとかあんの？あるある。やり方これしかないじゃん。いやね、結構ね突っかかるんですよ。ボカッて。めっちゃ火強くなってる。1個足したんで。足したの？これで効率をやるなら引く時だけに力入れた方が効率的ですね。そんな高等テクニック無理じゃない。なんなんこの動画。イグうるさい、もう力入んない。これ取れてるのちゃんと本当に。取れてる。でもこれ斜めもうちょい斜めになってるじゃん。大丈夫です。疲れた。これもいく。はい。もうやだ。せっかくだから切ったやつ入れよう。もう辛い。もうしんどい。熱い。なんなん何これ。うわ、めっちゃ疲れたわ。
とても絵面が良くなった。燃えてるかめっちゃ燃えてる。もういいね。ジャック・ダニエルかなんか右側に行ったね。あれフォーメサワーって1個しか買ってなかったっけ。あ、そうか、裏にあるあ、この間そういえばあれだよ、なんだっけ、メルマガ、ラインアットか、ラインアットでは札幌の人かな、札幌の人で、札幌でセドリのセミナーってやらないんですかって言われて、セミナーって何ですかって言ったら、なんか勉強会的な、初心者だからセドリの情報を集めてますみたいな人いたけど、前やったらいつでしたっけ、もう2年前ぐらいだよね。結構前ですね。勉強会だよね、本当にセドリ、天皇セドリの勉強会みたいな。まあやった感があったのは東京でしたけどね。ああ、東京ね、やったね、1年以上だね。需要あるか。結構あんな思いつきでそんなに売り込みもせずに結構参加は本当思いつきだったよね。 LP なしって、何もなし。大体俺サクさんって思いつきじゃないですか。なんかやるときは大体思いつき、思いつきで焚き火やってるし、2日前だから焚き火やろう。行動割り切だから行動割り動いてなんぼだかなんぼっす。ら。募集してみますよ、札幌でお勉強会。ただ勉強して酒飲んで終わりっていう工学塾をみたいな。バックエンドないの？バックエンドないの、何も売らないのみたいな。面白いかもしれない。全然やりますよ。だって前も言われたじゃん、札幌でさ、今年の2月ぐらいに飲み会やったじゃん。ああ、やりましたね。2人ぐらいドタキャンするって、しかも東京からの参加者みたいな、いたじゃん。東京から参加しますとか言ってこなかった。勘違いの可能性がある。あの時もさ、普通に飲んでさ、3時間ぐらいまで行ったじゃん。俺あの後また朝まで飲んでた。そうだ、3時間行って、僕撤退した後4時間とかまで行ってたじゃん。あの時も言ってたよね。いや、こんなになんか楽しくて何も売らなくていいんですかみたいな。何も売らなくていいんですか。参加者から心配されるっていう、逆にこっちが遊びたいだけなんだよ。参加してる人から「いや、僕たちに何も売らなくていいんですか」みたいな、謎に心配される飲み会っていう。逆に心配されるっていう。やりますよ、勉強会。面白そうですね。やりますか？来週とかやりますか？いいよ。早いね。おてつ来た。おてつさん、本当に来た。お疲れ様です。これ、じゃあ椅子をね、用意しようかな。何もないの、特に何もないんだけど、焚き火してるだけなの。焚き火して動画撮ってる。特に何もないから。それ布を置こうかな。汚いから綺麗なやつ全然いいですよ。綺麗なのはね、あるな。本当に何もないよ。焚き火して動画撮ってるだけ。何も期待してませんよ。最初から何も期待してない。来てくれたんだ。ちょっと嬉しい。